いいからてかめっちゃ難しい。初めて今ディスプレイでやってるんですよ。むずくね、でかくね画面って。普段どうやってやってるの？携帯でやってるんですよ。携帯モードで。やば、めっちゃマジすぎるだろ。逆だ、普通逆ですけどね。それ小学生でやらないから携帯モードか。そうそうそう、配信でやる。配信でやってたんだ。ジョイコン、ケンモチさん、そっか、スプラトゥーンも携帯ゲームだと思ってるのか。いや、スプラトゥーン携帯、てかスイッチ全部そうですよ。マリカすらそうですよ。まあスイッチのいいとこだよね、それが。まあまあまあ、まあね、それができるっていうのが見てる、うん、まさか そんな正直にね、スイッチ使ってる方ライバーにいると思ってなかった。へぇ、マジか。そうなんだ。だからマリカとかも正直すごい現場とかやりにくくてさ、なんかコントローラーが違くてとか言いたいんだけど、なんかプレイスタイルが違くてみたいな、誰にも伝わんなくて。マリカもまだダサい言い訳したいんだよ。そう、マリカも携帯でやってるの。そうなんや。え、これさ、縛ってるな。椅子の上でやったら永久に体が回っていくじゃん、ジャイロでやったら。え、何言ってんだこの。どういうこと。あ、そうか、椅子の上であぐらをかけばいいのね。オッケーオッケー。待って、回りながらやってるんすか。解決、あぐらで解決するならいいけど、別に。あ、何にも言ってることが分かんない。ろくろか何かなのか。こっち側の人しか分かんない。ボロボロだ、いけ。これ、あっかん、これずっと体が回っていく。いや、ちょっとどうだろう、これこれ怪しいっす。やったか、ちょっとよろしくない。まあまあ最初だから。まあまあまあ、ね、ヘッドホンすげえ、これ打ってる時の音めっちゃ聞こえる。楽しい。画期的ですか。画期的だ。おお、みんなこんな状況でやってたんだね。そう、おじさんがゲームにハマっちまうよ。もっと配信しなくなっちゃう。配信でやるかもしれないだろ。なんで配信に載せない前提だったのか。